China. そして楊少英、イエ・チャオユンです。この楊少英、イエ・チャオユンはこの女子の中国チームの中ではリーダー格、手前は若手の姜智超。その姜のサーブで始まりました第一ゲームです。サービスオーバーです。サーブ権が移ります。さあ阿部さん、はい、この2人の特徴で言いますと、この楊少英はですね、非常に攻撃的な選手、そして手前の姜智超、ゴンはですね、スピードがあります、ディフェンスの上手い選手、はい、そうですね、アウトです。イエチャウインは長いリーチを生かした角度あるスマッシュと、多彩なカットが武器になると思います。反対の、ゴンジーチャオは素早いフットワークとカット、そしてネットブレに、勝機を見出すんじゃないかなというような流れが予想されます。ネットを越えませんので、サービスオーバーです。まだ両選手ともに得点はありません。サービス権が移っています。今度はヨウ・イエのサーブです。見ます、アウト。初めての得点は先輩格のヨウ・イエ・チャオインです。11点で争います。サービスオーバーです。やはり形としてはこのヨウがですね、ゴンを動かしていく、ゴンとしてはこう拾っていかないといけませんよね。そうですね、はい、まあ、静かな出だしですね。お互いに手の内知ってますから、まあ、この中国勢同士の対戦を見ますと、まあ、今年の途中まで今1点リードしているヨウの方が7連勝していました。ちょうど日本で行われたジャパンオープンでゴンがヨウを倒すというのが今年のデータです。はい、ワンオールになりました。今年の成績見ても、はい、大きな大会で、ゴンジーチャオが3勝、そして、はい、イエチャオインが1勝ですね。これは1つと3つの優勝ですから、はい、やっぱり対戦的にはゴンの方がちょっと優位かなと思います。入りました。逆転しました。2対1。エンドラインが2本あるんですが、シングルスはその奥のラインを使っています。バックバウンダリーラインという言い方をしますが、ネットプレイ。アウトです。サイドラインは内側です。3対1。今日父長ゴン・ジーチャオがリード。4ポイント目。さあ今日父長が少しリズムを阿部さん掴みかけてますか。そうですね、はい、やっぱりミスが少ないですからね。得意のコースですね。5-1になりました。積極的です。まあ、今の世界ランクではこの姜智超、今サーブをする姜が世界ランクトップの選手。今シーズンは向こう側の先輩格の楊は、まあ、ベスト10には入っていますが、ランクで言いますと4位から6位あたりです。手前若い姜がリード。5対1。また楊のそのスマッシュ力を発揮するようなシーンがありません。サービスオーバーです。このオリンピックの一発勝負の中で、阿部さん、はい、第1ゲームからですね、自分のペースでやるというのはなかなか難しいと思うんですが。そうですね、まだイエ選手ちょっと動き硬いようですけども。5対2になりました。3点差を追い上げてきました。楊少英です。1ゲームは11ポイントまでです。
手が開きかけましたが入りました。インです。ギリギリ入ってますね。先進ラインジャッジは10人います。まあ、かつては安倍さん、先進のジャッジをですね、主審が直すというようなシーンがありましたが、現在のルールで言いますと、そのラインジャッジの先進の判断が全てなんですね。ラインに関してはもう最終判断は先進の判断ですね。今度はアウト。5対3、リードする強地長、ゴン・ジーチャオのサーブに変わります。アウトです。6対3、スリーポイントリード、リードするゴンのサーブ。サービスオーバーです。お互いに手の内を知り尽くしています。アウト。サービスオーバーです。4ポイントリード、なかなか乗れません。楊少英、イエ・チャオイン、ここのところゴンペースで進んでますね。やっぱりちょっとイエ・チャオインミスが目立ってます。まだ楊の強打が出ません。まあ、逆に言うとゴンが楊のその良さを出させないゲーム展開になっています。5ポイントリード。決してイエ選手ラリーを押されているわけではないんですけども、細かいミスがネット、そして、バックバウンダリーライン付近で出てますんで、やっぱり点数がちょっと離れちゃってますね。はいはい、早くもコートに汗が落ちます。左側のリードしている強地長は23歳、右追っている先輩格の楊少英、イエ・チャオインは26歳です。さあ8対3と今5ポイント離れました。この辺りでポイントを取っておきませんと第一ゲームは苦しくなります。楊少英、はい、ここで流れ変えませんとちょっと厳しいですね。サーブの時にフォルトがありました。はい、あ、ゴン選手のレシーバーフォルトですね。はい、相手がサーブをする前に動いてしまったということです。サーブをする方も、そしてレシーブをする方もサーブが終わるまで動くことはできません。下半身についてですが、そうですね。4ポイント差入りました。3ポイント差。さあ追い上げてきました楊少英。ここはジャッジをしました手前側の強地長ですが入ってます。さあ逆に今度は強地長、ゴンとしては一気に決めてしまいたいという第一ゲーム。そうですね。8対5、3ポイントリード。ネットプレイ。アウトです。今は逆の展開になってますね。攻めるゴン、はい、守るイエという形になってますんで、まあ、本来の持ち味で言いますとリードしている強は拾うタイプ、そして向こう側の陽は攻撃的なタイプです。そうですね。画面の上が手前側この髪の短いゴンの得点です。下が楊、長身の選手の得点です。8対5、中国勢同士。
ました。9対5。ゴンのペースで第一ゲームは進んでいます。9対5とリード。翔英です。高い打点からのクロス、厳しいカットですね。4点を追っています。画面の奥、楊翔英、チャンス。1点返しました。9対6。さあ追い上げてきます。この楊翔英は前回のアトランタでは5位に入っています。現在の世界ランクでは惜しい、はい、今日地長手前側の選手が上回っています。アウト。さあ迫ってきた2点差。9対7になってきました。さあここでシャトルの交換をリードしている今日地長ゴンが要求してきました。中国勢同士です。中国はこのシングルスで金メダルを取りますと初めての女子シングルスの金メダルということになります。入ります。9対7リードしています。強地長のサーブに変わります。第1ゲームのゲームポイントです。ラッキーなポイントですね。ネットに当たって入りました。さあ後輩の強地長ゴンジージャオが第1ゲームのゲームポイントを握りました。まだ第1ゲームは楊の強打がありません。サービスオーバー。まだ本来の動きがないレイ・チャオイン、ヨウ・ショウエイ。まあ、先ほど高い打点とおっしゃいましたが、高い打点、そして柔らかなですね、シャトルさばきが持ち味ですよね。得点差は3点あります。ゴンの強打。ディフェンスの上手い選手ですが、やはりディフェンスだけでは勝てません。さあ2回目のゲームポイントです。入ってます。サービスオーバー。粘ります。楊翔英。左側のゴンが3点リード。アウトです。2点差。10対8になりました。さあこれで安倍さん分からなくなってきました。今度の一本は大きいですね、はい、サービスオーバーです。3度目のゲームポイントが来ました。中国勢同士、後輩の強地長ゴン・ジージャオが3回目の第1ゲームのゲームポイント。長いラリーです。アウト。
第1ゲームは京地長ゴン・ジンチャンが取りました。11対8。終始このゲームはゴン選手のペースで運んでましたが、イエス選手もできるだけネットプレーを避けて後ろで勝負をしようとしてるんですが、はい、なかなかその、本来のスマッシュカットの攻撃が出てませんので、はい、まあ、2ゲーム目はその辺に注目することになるかなと思いますけども。画面左がヨウ・イエ・チャオインです。第1ゲームは右の後輩の京地長ゴン・ジーチャオが取っています。アウトか。アウトです。逆転。さあ6対5、この試合初めてリードを許しました。京地長リードをしました。ヨウ・ショウエイ、いい攻めですよ、はい、あのショートサーブに切り替えて、はい、積極的にこう勝負と睨んで攻撃に来てますから。今のシーンです。本来は攻撃的なバドミントンが持ち味というこの長身のヨウ・ショウエイ。アトランタは5位。95年97年と世界選手権のチャンピオン。一方の後輩の京地長が今世界ランクではトップです。中国勢同士の対戦です。アウト。6オールになります。ゴンジーチャーのレシーブがいいんでなかなか連続攻撃ができないですね。アウトです。第1ゲームを取っている京地長ゴンがここで再びリード。8対6になりました。さあ苦しくなってきました。先輩のヨウ・イェ・チャオイン第1ゲームを取っています。はい、京地長いいところで落としてきました。ポイントゴンジージャオ、9対6になりました。素晴らしい逆襲するカットですね。はい、これはコースといい判断のいいショットですね。9対6、3点リード。第1ゲームを取っている京地長。入ったか。入りました。10点目が入りました。ポイントです。第1ゲーム11対8、第2ゲームを10対6とリード。世界ランクの京地長が先輩のヨウ・ショウエイに対してマッチポイントをつかみました。ネットプレー。アウトが。アウトです。サービスオーバー。やはり京地長ゴンのレシーブがいいためにヨウとしてはプレスメントをですね相当いいところに持っていかないと決まりませんよね。そうですね、はい、第2ゲームは10対6、向こう側ゴンがリード。アウト。1点返しました。10対7になりました。粘りますヨウ・ショウエイ。ゴン選手も苦しいところからでもただ返すってことないですね。何か技を仕掛けていくという形ですね。アウトです。
さあ追い上げてきた、10対8になりました。先ほどまではこういうケースで陽の判断が間違っているケースが多かったんですが、2点差。打ってくるゴン、あっと陽の強打はかかってしまった。再びマッチポイント、2度目のマッチポイントです。10対8、追い込まれましたベテランの陽。マッチポイント2度目という後輩のゴン・ジーチャオ、京地長。強打、よく返した、あっと拾っている、入りました。粘ります、先輩の陽翔へ粘ります。逆にゴンが見せるような粘りをここは陽が見せてきました。そうですね、はい、ゴン選手もよく粘りましたけども、一歩及ばずというところですね。これはしょうがないでしょう。マッチポイントを2度逃れました陽翔へ、あっと、ベテランの陽らしくないミス、珍しいですね。阿部さん、そうですね、なんか気持ちが先にいっちゃってるようですね、このサーブといい、先ほどのスマッシュといい、はい、はい、さあこれで3度目のマッチポイントになります。追い込まれた陽、かつての世界チャンピオン、若手成長株の京地長、中国勢同士の対戦を見つめます。3度目のマッチポイントです。ここでシャトルを変えます。ゴン選手淡々と自分のペースでやってますね。マッチポイントのゴンのサーブ、打ってきた、さあこのマッチポイントも逃れた、粘ります。陽選手、陽選手もさすがですね、最後しぶとく狙ってますね、一本ですね。あっと再びマッチポイント、このあたりのプレースメントは見事です。先輩の陽を翻弄している若手の京地長、さあ再びマッチポイント、これで4回目。ゴンが陽を揺さぶってきます。第1試合、後輩のゴン・ジーチャオ、京地長が先輩の陽翔英、いえ、チャオインを下しました。第1ゲーム11対8、この第2ゲームも第1ゲームと同じ11対8、ゲームカウント2対0で後輩の京地長が、現在の世界ランクの通り先輩のイェ・チャオインを下しました。阿部さん、はい、第1ゲームから今日がですね、はい、自分のバドミントンをしましたよね。そうですね、はい、ゴジーチャオのフットワークとレシーブ、これがイェ・チャオインのスマッシュ、カット、はい、この攻撃力を、完封したという感じですね、はいはい、一方の陽翔英ですが、本来の攻撃がですね本当にできませんでした。そうですね、もう攻撃も単発で連続になりませんし、はい、やっぱり普段しないようなミスをだいぶ今日はしてましたんで、ゴン選手の干渉じゃないでしょうか。